はい、アミュチャンネルでございます。今回ですね、犬用の掃除機バリカンでございます。今回はマピちゃんの毛を伸びたので、この掃除機バリカンを使いたいと思います。皆さんよろしくお願いします。
はい、この掃除機バリカンですね、ラクラクでございます。はい、皆さんマッピーの動画をここまで見てくれてありがとうございます。